チャオ、あちゃんです。今日、もう一回やろう。火分からないと思った。テンポがね、崩れるとね、ダメだ。言います。チャオ、あちゃんです。髪の毛。チャオ、あちゃんです。今日は1月の17日。言うとるわ。ね、木曜日。あっちゃんの朝ごはん。作ってる。どんだけ、言うねん。作ります。もちろんパン。はい。テンション上げていきましょう。パン。これにね、今日、子供の朝、お弁当に作ったきんぴら。人参と、レンコンのきんぴら。これ、明日のおかず用に置いときましょう。おかず明日のお弁当のね、このようにラップして、冷蔵庫に入れておきます。はい、これを、これにね、マヨネーションでやめた。いぶりがっこのタルタル、誰やらが色が悪いとか言うとったけどね、これこういう商品です。はい。ね、メーカーさんに失礼です。いぶりがっこのタルタルソース。これをね、ちょっとこう乗せて、はい、これをね、ぬりぬり混ぜ混ぜ。こんなん食べるの初めてやな。はい、でもね、ある目に入ったもので適当にパンを作るというね、これがあっちゃん流でございます。それでいいねん。で、毎日違うもん食べてね、美味しい、間違いないわ。で、ベーコン、薄切りベーコン、はい、ジャパニーズピーポーみたいなね、薄切りベーコン、薄切り言うとだけどね。で、これの上にチーズ乗せます。よいしょ。寒いですね。モチベーション下がるときはテンション上げることです。はい、いや、美味しいものを食べて、モチベ上げて、今日も一日楽しくいきましょう。オーブンで焼いていきます。はい、朝ごはんまだ焼けてないけど、お部屋に戻ってきて、ちょっとね、コーヒーの準備をしましょう。お湯が沸いて、パンが焼けるまで待ちましょう。朝からね、ちょっといろいろコメントも見たりするんだけども、それよりもね、なんかね、マクドナルドが新作三角チョコパイ、正体は悪魔的な三角チョコパイ、どんな味でしょう、ヒントはリツイート人にだけこっそり公開、新作の味が気になる、どうのこうのって書いてあるのが今ツイッターで来ました。ちょっとまた気になるんでね。もうマクドナルダあっちゃん、はい、もう発売日にね、ついつい行きたくなっちゃうんだけどね。メインのハンバーガーやったらね、発売日に買いくぞって気になるんだけど、三角チョコパイとかそういうサブのやつって、どうもね、そこまでね、意欲がわかんのよ。あかんな、行かなあかんね。マクドナルドでサブメニュー買う人、あっちゃん買わない。普通ね、大体マクドナルドとか行くと、コーヒーのも、あっちゃんのメインっていうのか、ハンバーガーとポテトこうのドリンクのセットが大体あっちゃん多いんやけども、そこでサブメニュー、三角チョコパイとかアップルパイとか、メルツ系とかあんま買わへんねん。行ってもドリンクをシェイクに変えるぐらい。ね、でもまあネタってことないねんけど、三角チョコパイ昨日ちょっとおやつ代わりに食べてんけど美味しいね。わざわざ行くほどじゃないねんけど美味しいね。ということでね、またこれからもそういうのをね、買って紹介とかもしようかなとは思ってるんやけどもね、
遠いのさ、確かに。昨日もね、車でやっぱ10分ぐらいかかるでしょ。往復20分かけてね。で、商品150円ぐらいの商品紹介してね。20分かけてやるほどのものか。往復20分よ。動画撮影10分よ。いや、まあそんなもんやけどさ、撮影なんてもんは。ねえ。まあ、今後そういうのもやっていきたいな。もっと全国ロケしたいの。やっぱりね、いろんな、奈良にいてるとね、ないようなものが全国にいっぱいあって。ちょっと焼けてない？ちょっと時間経ちすぎ。見てくる。チンキ来へんかったよ。焼けとったろ。なんか音なんだ。ちょっと待って。何かが通ったんか。そっと通るよね。この世のものではないんだから、そっと通ってください。やっぱり自己主張しないよ、はい、髪の毛が乱れちゃうわ。スタイリストさんが欲しいわ。いや、そんな話はどうでもいいんだけどもね。さあ、いただきます。何の話だったっけ。あ、そうそう、全国のね、やっぱりいろんなところにいろんなものがあって、そういうのもロケしたいなと思って、今後ね、まあ、それは制作費が出てからまたまた今度やっていただきます。やっぱりね、みたいなレトロ自販機すぎてさ、昔子供の頃柏サービスエリアね、うにゃうにゃで美味しいんかったらそんな美味しいことないんだけど、触らへんぐらい熱々になって出てくるね、ハンバーガー大好きやったんよ。もうちょいカメラ近づけようか。出ないと音が取れてんからね。カメラさ、初期不良で交換してもらうね。だからカメラじゃないわ、マイク、うん、だからちょっと声張らんとね。またこのメインマイクピンやると、やっぱり咀嚼音、くしゃくしゃ音が入るっていうから、もうやっぱりね、そこのところも変えていかなあかんなと思って。だから、うん、メインメイク使います。でもね、配線のコネクタあたりでもね、ハンディカムが相性悪いのかな。コネクタグリグリしとったら音が変わんねん。ザーザーノイズが出ない出えないすんねん。イヤホンつけて確認してみてんねん。だからマイクの音自体結構クリアでいいマイクやねん。コネクタかんと思って、結構ね、今までのマイクもほとんどそうなん。コネクタにトラブル出んねん。ね、iPhone で聞いたらやっぱりニュースが分かる。ただアップしちゃうと聞こえへんね、 iPhone では。うん、まあ機材選びって難しいわ。うん、まあまあまあ、そうなんだけど、なんかね、レトロ自販機って東日本に多いねん。群馬、埼玉、千葉、栃木、茨城、あと山形、新潟、特に多いね。西日本、関西はね、ほんまにね、2箇所ぐらいしかない。あそこ、前に行った京都の舞鶴の、だるま食だったっけ、違うだっけ、ドライブインだるまか、うん。なんかあそこと、ね、神戸のどっかね、港の辺の卵屋さんかなんかにうどんの自販があるらしいね。それだけ。あったんやね、昔は。奈良にもいっぱいあったんやね。なくなっちゃってさ。昔ね、フェリー乗り場にあったんよ。ね、徳島行くときね。
してもベリーのライン行かれへんから、走んなかったから。その時いつも食べとって、それ楽しみやったの。これめっちゃ美味しい。いぶりがっこのタルタルと、今日のあの、きんぴらの醤油味がめっちゃ合うねん。そこにベーコンの油とチーズがめちゃくちゃ合う。これありです。はい。ぜひやってみてください。きんぴらのレシピはお弁当動画見てね。で、ね、どんなことないの？今なんか、相模原かどっかにタイヤ屋さんがレトロ自販機集めてなんかやられてるみたいで、それも行きたいな、思ったりね。それだけじゃなくね、やっぱり景色のいいところとか、面白スポットとかも紹介していきたいんだったらね、やっぱり制作費がかかっちゃう。だからもうちょっと稼いでいきます。朝からゲストに話すのは、稼いだらいきます。こんなこんなで、うん、まあ今はね自由に動かれへん。もう結局、まあ、子供もうある程度手離れてきて、学校送り出して帰ってきて、でなんていうの、晩ご飯を時間までに帰ってきたらいいから、ちょっと時間は余裕が出てきた。やっぱ小学校の頃はね、帰ってきた時に追ってあげたいな。あっちゃんね、お母ちゃんが専業主婦やって、お父ちゃんは自営やったね。で、小学校4年生まではここじゃなく近くに住んでて、まあ言ってもほんま歩いてこれる距離に住んでたから、学校から帰ってきたら、まずお母ちゃんが出迎えてくれて、で、歩いてそこにお父ちゃんの工場あるから、お父ちゃんの工場行って工場で遊んで、で、まあ友達が誘いに来て、で近く幼稚園そこにあった、ほんま近くに幼稚園あって、幼稚園兼公園みたいなとこだから、そこで遊んで、大田高校のグラウンド入って勝手に遊んで怒られてとか、大田小学校で遊んだりとか、公園もいっぱいあった、駄菓子屋もいっぱいあった。その中にね、友達がお父ちゃんの小林誘いに来てみたいな、そことは帰ってきたらね、お父ちゃんお母ちゃんの顔を見に行くのが日課やったよ。顔見にくくて、お母ちゃんが帰ってたもんだし、だからその、それが安心するんよね、自分の中で親の顔見るっていうのは多分ね。で、だから子供にはそうしてあげたい。特に母親おらへんねんから、あっちゃんが母親父親の顔で、ね、両親の顔で子供を出迎えたいっていうのがあったの、小学生の頃。中学校になってきたらね、やっぱ帰ってくるのが遅い。今でもなんやかんやで残ったりして、5時とか5時6時ぐらいまで残るとかやるのかな、中学校ね。高校もそんな早く帰ってきてないやん。帰ってくる日は早い時は早いけど、やっぱ帰ってくるのが遅い日が多い。遅い時やったら2人とも6時過ぎやら帰ってきてないから、そんなあったらね、朝ほんまに送り出して8時半とかに送り出したら、忘れ物してそこに帰ってくるときやるよ。だからやっぱり30分だけおったらなんかなと思ったりするんだけど、ね、むっちゃ出て行って、もう最悪ね、どっかでお弁当か惣菜買ってきたら、7時とかに帰ってきてもいいわけや。なら、1日で10時間ぐらい余裕があれば、片道4時間あったらね、片道4時間あったら東に東京ぐらいまで行けるかな。電車で行ったら4時間あったら多分どこまで行けるやろね、栃木とかもうちょい行けるかな、まあ、行けると思う、うん、飛行機乗ったら北海道沖縄だって行けると思うね、片道4時間考えたらね。まあそこまでうまく時間が合わんか分からんけど、何を言いたいんかって、子供を送り出して帰ってくるまでに現地行って、まあ30分1時間のロケして帰ってくるなんて不可能じゃないのよね、制作費さえ取れれば。要は
時間とお金に余裕があったら何でもってことない、ある程度のことはできるんやなって思ったら、そうやっていったらみんなやっぱり見てくれる。確かにみんなに見てもらうとお金かけてするもんじゃないってよく言われるけど、そうかもわからない、お掃除とかなんかそういうのメイクとか極めたらって言うけど、ご新規さんとって言ってね、今あっちゃんができること、まあ話術も大してない、メイクもうまくない、お片付けなんて今の視聴者さんは喜んでくれるけど、お片付け動画でご新規さんを何万人何十万人何百万人いけるなんて無理。そうやったらやっぱりもう今見てくれてる視聴者さんの枠を超えないと。ってことは今は主婦層さんがよく見てくれてるよ、男性あと子供にも見られるコンテンツを作って、だからよく言われるのが今の視聴者さんをないがしろにって言うんだけど、もちろんね1日1本の動画しか出してへんだ、そうかもかな、だから1日1本他の視聴者さんを引き込む動画を作っていかなきゃいけないかなと思い出して、だからまあ6本出したうちの既存の視聴者さん向けに4本で、あと2本は違う年齢層のね2パターンに喜んでもらえるっていうのがありかなって。なんか最近のあっちゃんねるつまらないっていうコメント、食べ動画もっと出してるって言われるけど、食べ動画はいつも出してんねんからそっち見てくれたらいいね、いやつまらなかったつまらん動画見てくれないコメント残ったんやろ、いいね、だってつまらないつまらないっていっぱい書いてあったら動画見る前にコメント見るとつまらんのかと思ってスルーされたりとか、うん、よりもやっぱり無の状態で見てほしいよね、ご新規さんには、うん、って思ったで、今日朝からも起きたら昨日あれだけ動画で言ったのに、あの動画のコメント欄とか他の動画にもモチベーション下げるコメントあって、朝からモチベーション下がるからもう読まずに消した、読まずにじゃ読んだから消した読んで消したからモチベーション下がった、だから朝からちょっとテンション上げて、うん、この動画のオープニングとかはちょっとテンション上げたね、うん、で一応カットと編集を前提に、うん、やってみた。でカットと編集前提に作ってもね、結局動画編集する時間帯やねん、ほんまにね、今日はこの動画をきっちり作ろうと思ってその動画編集のために2時間とか3時間とか空けられたらできるんよね。ただやっぱり5、6本の動画を順番にやっていくと、朝一番から出す動画は遅れたが、で時間かけすぎて夜の動画まで編集できへんなら明日の予定かって思うから編集できへんね、結局なんやかんやって時間配分できてないんだなって、うん、もっと真剣に、だから真剣にやっていかんとあかん、うん、真剣度が見えてないやなって思った。だから結局いろんなこと言われて、ああ成功性って言われた中で、ね、でも確かにそうだなと、あっちも変わらんとかなと思うけど、一緒やと思うねん、お掃除したら見出しに目よくしたら目よくしたらって言うけど、だからお掃除してダラダラお掃除したりダラダラ見出し編み書いていったりしても真剣さがないよね、ほんまにそのガチでやるやり方でやらなかった、うん、だってね、っちゃんがお仕事してた時に自分も感じてやってて、で聞かれたら言ってたことないんだけど、何事も真剣にやってみる、真剣24時間真剣にせえとは言わへんって、1日10分でいい真剣にやってみる、
何か一つを塗ってて、でこの10分が毎日やる。だから10分が20分真剣にやってもなんとクズじゃなくなるし、逆に10分だと物足らなくなんねんって。だから10分が20分だったら、20分が40分だったら、40分が60分だったらいいって、60分が2時間3時間に伸ばしたらいいって、で自分の中で半日やったら半日ガチでやったらいいって。でそうなってきたらメリハリついたら、遊ぶ時にも遊びにガチになれんねんって言ったことがあった。このスピリット忘れてるなと。うん、やっぱ今年はいろんなこと真剣にやろう、ハングリーさって大事やなって。ハングリーな時、ハングリーなことを乗り越えると、いろんなものに感謝できるんよね。で、ある程度楽になると、そのハングリーだった頃忘れてまうんよね、人間って。まあ、あかんあかんと思って、もっとやっぱ基本に戻らなあかんわって。だからほんまに今年は原点を見つめ直して、羽ばたいていかなくて、やることはやっていって、原点も忘れたかなって、いろいろね、自分見つめ直してるとこやね、うん。で、見つめ直して、変わらず考えて終わると。あかんやん。はい。まあ、行動に移しましょう。うん。ってことでね、今日は。どうかな、迷ってんのよ。迷ってんのやったら白。はい、やります。メイクね。だから、お家でおんのに、ここ最近毎日メイク。昨日せへんだけど、昨日出て行ったのにメイクせへんかって、家でおるときメイクしてたけど逆やがな、はい、だけど今日もちょっとねメイクしようかな。メイクするとやっぱりスイッチが入るね。で動画撮るときでもなんかこうメイクするだけでスイッチ入るかなと思ってちょっとやってみよう。でメイク道具もねちょっといろいろ増やしていきたいし、頑張ってその辺もやっていく。ただあっちゃんは美容系 YouTuber じゃないから美容の方はそこまで真剣にはせへん。でも真剣にっていうか、まあ普通の日常としてメイクを取り入れていくっていうのはいいかなと思ってやるんで、これからまあそうやっていこうかな。美容系 YouTuber としては無理です。全くメイクのこと知らんと素人やし、人に偉そうに言える、ものない。ただ自分が分からずこそやっていって、ちょっとでも上達していったら、いいかなと、ね、人間綺麗になる、綺麗になるにはどうしたらいいのか、見られることやねん。よくね言うけど、恋したら綺麗になるってよく言うけど、恋したから綺麗になるんじゃないね。恋したら恋した人によく見られたいとか見てもらいたい、目を気にするから綺麗になっていくんちゃうかなと思うね。だから人に見られる職業をしてると綺麗になっていくってよく言うんだけど、これってね、アイドル、女優、 YouTuber、違うんよ。主婦だってそうやし、たらお仕事してるね、まあ、レジ打ちの人にしてもそうやし、営業さんにしてもそうやし、誰にしてもね、やっぱりお客さんと対面するから見られてるわけ。私はいつもお客さんに見られてるって意識したら綺麗になっていくんちゃうかなって。じゃあ、コールセンターとか、人と対面せえへんお仕事とか、主婦さんもせえけどもやると思ったら、お店でお買い物するやん。コンビニとかでコーヒー買ったりパン買ったり、レストラン行って、ウェイターウェイトレスさんと喋ったりするやん。オーダー取られたり、レジの人とお話したりとか、お金払ったり、その時の人たちも見てくれてんねんから、人に見られるって意識したら綺麗になっていくんちゃうかなと思うね。あっちゃんも YouTuber なんて世界中から見られんねんから、もっともっと美容をね、美容師を綺麗にしていかないとあかんね。ほんまにね、なんていうかな、もっと美を意識しないとね、はい、目指すはミスユニットバス、はい、って言わない、美を競うコンテスト、美を記憶競うコンテストに分かる人は分かります、はい、ということで、まあ頑張ります、はい、テンション低い。
ということでね、まああのあっちゃんの朝ごはん食べながらの雑談、こんな程度でいいでしょう。ゆるくいきましょう。うん、まあモチベの下がるコメントは見たくないし、朝からね、これそうそうそう、これにボム取ってん。朝からね、確かに人のモチベ下げたると思って、ネガティブなコメント隠しとるけど、そんなことしてたら自分もね、自分のモチベーションも下がるし、自分がネガティブになって心病まへんの、嫌ならへんの。朝からはさ、ドアパカーンと開けたら綺麗な朝日が差し込んで、朝の空気は冷たくて心地いいのよ。朝の空気を吸い込む、肺いっぱいに吸い込むことによって一日の朝の目覚め、元気が湧いていくね。さあやるぞって気になるね。やってないけど、うん、あっちゃん昔やってました。東の部屋に住んだったね。東の窓を開けることによって東からの朝日が差し込めんねん。だからあっちゃん夜はお化け覗きよんねん、うちの家。せやけどカーテン閉めずにねんねん。なんでか、朝起きた時に朝日で起こしてもらえるように、朝日入るようにしてたね。それで朝日が差し込んだ時に、その朝日、窓を開けて外の空気を肺いっぱい吸い込んで朝日を受けることで一気に目が覚めるし活性化するんだよね。今は東の方に窓がないのよ。2階は3階やねん。2階、この奥の部屋はあんだけど、その部屋今使ってないからね。まあそこからバッと開けてね、吸い込むっていうのはいいんだけど、うん、今東側の窓、トイレの窓だけトイレで空気いっぱい吸い込みたないしさまあそんな感じね。まあ東じゃなくてもいいけど、外の空気を肺いっぱい吸い込んで目を覚ますってすごくいいことやと思うね。もうなんか、ね、頭の先から足の先までピキンとこう引き締まる感じがするんよね。そうやって、テンション上げて人間って朝やんのに、朝から人の批判したりとか、そういうネガティブなコメント書いとってドヨンとせえへんのかな。これ朝だけじゃなく夜寝る前でもさ、夜寝る前でそんなこと言うてから寝ていい目いい眠りにつけんのかなって思うね。逆にね、そんなことやったら宮明弘さんじゃないけども、やっぱり言葉、言霊っていうのはすごく大事で、言葉をきれいに、言葉をきれいじゃん、言葉を、人を貶める言葉じゃなく人を褒める言葉を使うことによって心っていうのはきれいに現れていく。人を貶める言葉を吐くことによって心まで汚れていくって三輪さんが言ってるけど、その通りやと思うね。だから朝からそういう風にネガティブなコメントはもう見とっても、あっちゃんだけじゃなくて他の人も見とっても良い気分にならへんので、消しちゃいました今日は。正直でこうやってね、やっていくことによって日々継続が大事やね。朝からのネガティブなコメントを消すことによって、ここの動画主は朝にネガティブなコメントダメなんだな。じゃあポジティブ、やっぱコメント反映したいでしょ。みんな結構承認欲求が強い。なんでかっていうと、消された消されたって騒ぐっていうのは消してほしくないわけだから、承認欲求が強いね。だから承認欲求が強いんやったら、今度消されないコメントでも批判じゃなくアドバイスをしたい。じゃあアドバイスをすることに、後ろ向きな言葉じゃなく前向きな言葉でアドバイスをしていく。アドバイスしながら気持ちよくなってくる。された人間もアドバイスされて気持ちよくなってくる。それを見た周りの人も気持ちよくなってくる。ウィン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 の関係になってくるね。だからそれがネガティブな言葉を吐く。じゃあネガティブな言葉を吐いた人は嫌な気持ちになって、聞いた人も嫌な気持ちになる。周りの見た人も気持ち悪くなって、初めて来た人も気持ちよくなくなる。ってことはみんながドヨーンってしてしまうね。だからそこのところを徹底してやっていく。何でも継続は力なりということで徹底してやっていく。だから筋を通して一本ブレないっていうのはそういうところなんやな。あっちゃんブレない筋のところの間違えてるところもあって、やっぱりキラキラキラコメントって言われるけど、そんなコメント、今日はあっちゃん美人だね、いやいや美人ちゃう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 、あっちゃんめちゃくちゃ綺麗、深田恭子ちゃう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 、うん、まあそんなね、お世辞とかおべっかじゃなくね、うん、今日も気持ちいい ね、一緒にいい空気吸って掃除しましょうねって言われたら、そうやね掃除しようねって気持ちになるけど、お前んとこ汚いね掃除せへんかったらうじぐし湧くぞって言われたら、ふざけんなよって、お前の言うとちゃうやろってなってくるんだよね。その違いない。やっぱり前向きな言葉でやっぱアドバイスするっていうのは人にも聞き入れてもらえるし、ってあっちゃんも思うんだよね。周りの人が嫌な気分にならない。あっちゃんはそんなふざけんなポチッ終わりやね。でも周りの人っていうのはそんな無条件で嫌なコメントまで見てしまう。コメントってよく言うけど、コメントって意外と大事で、みんなのやっぱりモチベーションが、あっちゃんだけじゃなくね、見た人全ての、ね、心を病ましてしまうのもコメントだと思うんで。だから最近コメント欄がひどくなったからコメントできませんっていう人が結構多かったり、最近コメント欄ひどいコメントがないからずっと見ててんけども、もう初めてコメントしましたっていう人が出てきたりね。やっぱりそこなんやと思うね。でコメントするっていうことはやっぱり自分の意思を表現するっていうことはすごくいいことやね。だから自己主張はすごくいいことやし、承認欲求があってもいいと思うね。
でもその承認欲求がダメな方向に行ってる人が多いから、そこはあっちゃんちょっとやっていこうと思って、朝から朝ごはんでこんな話してもいいね、こんな話したかったよ、今日朝から起きて気づいて、なんか他の動画でやって今日の夜あげた方がよかったかなまあ何でもいいやということでね、ちょっと今日もあっちゃん朝から、テンション上げていきましょう、眠気を飛ばすにはテンション上げてモチベーションを保ちながら新たに動画を撮っていくことです。それがあっちゃんのお仕事、 YouTuber です。やっていきましょう。はい、ということで今日のあっちゃんの朝ごはんこの辺で終わりにしたいと思います。では今日のあっちゃんの朝ごはん何やったっけ、きんぴら、人参のきんぴらといぶりがっこの、ベーコンチーズトースト、めっちゃ美味しかった、これありです。ね、よかったらやってみてください。いぶりがっこはカルディで売ってました。いぶりがっこのタルタルはカルディで売ってました。もういぶりがっこじゃなくてもいい、奈良漬けでもいいし、たくあんでもいいし、でもあれでもいいし、玉ねぎでもいいし、玉ねぎピクルスでもいいし、細かく細かく小さく小さく、サイの目切りにして、マヨネーズと和える、それだけで十分、あと塩コショウがあればまあ完璧やねんけど、完璧っていうかさらに美味しいんだけど、それでタルタル風なものを作って、きんぴらごぼうじゃない、きんぴら人参は、あっちゃんの今日のお弁当動画でレシピを上げてます。でそれ見てもらったら、簡単なんやねんけども、別にそんなんじゃなくてもきんぴら、きんぴらごぼうでもきんぴられんこんでも何でもいいよ、きんぴらなんとかでもいいし、自分で作ったきんぴら、売ってるきんぴら何でもいいよと、タルタルみたいなものを混ぜ合わせて、パンにベースにひいて、であとねベーコンでもいいし、コークンでもいいし、何でもいいや、適当にお肉系なもの、香りの強いね燻製とかハムとかそんなものを、散らして、でチーズ乗せてオーブントースターで5分、完璧です。めっちゃ美味しいです。はい、ということで今日のあっちゃんの朝ごはんこの辺で終わりにしたいと思います。今日のあっちゃんの朝ごはん良かったよって思ってくれたら高評価を、応援コメント、チャンネル登録して、これからも見てくれたら嬉しいです。ではまたね。バイバイ。朝は気持ちよく楽しく行きましょう。